ちょっとタイミングが遅いんですね。ではどのタイミングから始まっているのか、それは抑えると実気感がぐっと増してくるんです。缶スプレーには誰にでも扱いやすくするために多く入っています。かっこよくてよく飛ぶ航空整備士が作るラジコンヘリ。こんにちは、レンデ部長です。今回は PP 製ボディでもプラモデルを超えるクオリティが出せる塗装方法を分かりやすく解説します。ディティールアップしてもいまいち実気感が出ない、おもちゃっぽくなってしまう、そんなことってありませんか？実はディティールアップの段階で実気感を出そうとするのはちょっとタイミングが遅いんですね。ではどのタイミングから始まっているのか、それは下地作りから始まっているんです。下地編は前回お届けしたので、まだの方はそちらもご覧ください。そして塗装においても実気感を出すコツがたくさんあるんです。今回はおもちゃっぽさを脱した実気感あふれる塗装方法について詳しく解説していきます。難しくないの？大丈夫です。誰にでもできるように分かりやすく解説していきます。このチャンネルでは今後リアルに見せるラジコンヘリの作り方や手放しでもホバリングできるほどの安定感を出す方法なども解説していくので、チャンネル登録を忘れずにお願いします。では前回の続きから、解説に使用する機体は24分の1スケールの H160 です。下地作りが終わり、プライマーサフェーサーまで仕上げた状況です。ここから本塗装をしていきます。今回の機体はパールホワイト、シルバー、ブルーストライプの3色で、ベースカラーは白になります。まずベースのホワイトを塗装し、その上にパール粒子が入ったクリアペイントを塗装してパールホワイトを再現していきます。こちらがベースホワイトを塗装し、クリアペイントを施してパールホワイトを再現したものになります。さて、実気感を出す方法についていよいよ解説していきます。ポイントはズバリ、塗装の薄さとツヤを出しすぎないこと。塗装を薄く仕上げ、ツヤを抑えると実気感がぐっと増してくるんです。ではどうやって塗装を薄くツヤを抑えて仕上げるのか。ポイント1、塗装の薄さはエアブラシを使って出そう。なんで塗装を薄く仕上げないといけないのか。塗装が厚いとモールドは潰れ、エッジが丸くなってしまうため、全体的にシャープさが失われてしまうからです。缶スプレーには誰にでも扱いやすくするためにクリア成分が多く入っています。クリアは乾くのが遅いため、比較的簡単にツヤが出しやすいんです。で、その分塗料の含有量が少ないため、色味が乗りにくく重ね塗りが必要になってきます。重ね塗りが増えてしまうとモールドは潰れ、エッジは丸くなります。その丸みがおもちゃっぽさを出してしまうんですね。エアブラシはその点を克服できます。自分で塗料の配合を変えられるからです。極力クリア分を減らし、塗料の含有量を多くすることで、一度の塗装でしっかりと色を出すことができます。薄付きに仕上げることでモールドやエッジが潰れずにシャープですっきりとした仕上がりになります。これがおもちゃ感から抜け出す上で大切になります。では実際に違いを見てみます。エアブラシだとこのくらい繊細に少しずつ吹きつけることができるので、モールドが潰れることなく塗装できます。スプレー缶だとガスの圧力が弱いです。圧力が弱いと塗料の切りも粗くなってしまいます。これはサンプルなので吹きつける塗料の量が少し多いのですが、このクリア分が多く少し水っぽい仕上がりになっていると思います。先ほどの缶スプレーと比較すると、吹きつけている塗料の量がかなり少ないのにしっかり着色されているのがわかるかなと思います。1回目は少しずつ塗料を吹きつけていって、こういう感じで着色させてください。で、そしてちょっとここはサンプルなので2回目すぐ拭いてしまうんですけれども、2回目はちょっと遠くから多く塗料を出して吹きつけます。実際にはよく乾燥させてから2度塗り目はしてください。こんな感じに仕上がりました。プレタでは主にラッカー塗料を使用しています。特徴としては発色が良く乾燥も早いです。乾燥後の塗膜も丈夫です。
有機溶剤を含むので匂いが強く体には良くないので十分な換気が必要となります。プレタでは主にフィニッシャーズを使用しています。概要欄に商品のリンクを貼っておきます。原液の状態だと粘度がとても高いのですが、専用のピュアシンナーで薄めて使用していきます。粘度の比較です。色によって最適な粘度というのは異なるので、あくまでこれは参考程度にご覧ください。ということで、塗装はエアブラシを使い薄くシャープに仕上げよう。パールホワイトの塗装が完了したので、続いてシルバーを塗装していきます。ここは塗り分けが必要になりますので、マスキング作業を行っていきます。マスキングに使用するのはこちらのシートを使用しています。商品リンク概要欄に貼っておきます。このシートはフレキシブルに曲がり、密着度もとても高いので、マスキング漏れがとても少なくなります。もし通常のマスキングテープを使用する場合でしたら、両端の部分にホコリがついています。その部分をカッターでカットしてから使うと密着度が高まります。このシートはフレキシブル性がとても高く、密着度もとても良いです。で、カーブなどの部分を貼るときにはすごくいいのですが、反面とても変形しやすいです。なので、あまり強い力で引っ張りすぎるとビヨンビヨンになってしまうので、使用するときは力加減に十分注意しながら使用してください。あらかじめトレッシングペーパーでガイドを作っておくと左右が均一に作りやすいのでおすすめです。マスキングが完了してシルバーを塗装した状態がこちらになります。この状態で乾燥させて、乾いたら軽くクリアを拭いて表面を保護します。はい、ではですね、まだ途中なのですが、今回塗装編ボリュームが非常に大きかったです。ですので前編後編に分けさせていただきます。今回はいかに塗装を薄く仕上げるか、薄く仕上げる方法を解説してまいりました。次回後編はツヤを抑えて実気感をぐっと出す方法を解説していきますので、次回もぜひご覧ください。このチャンネルでは今後リアルに見せるラジコンヘリの作り方や、手放しでもホバリングできるほどの安定感を出す方法なども解説していきます。チャンネル登録を忘れずにお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。それではさようなら。